ミソフォニアに役立つ情報。人が出す音を聞くと、殺意や不安などの強い感情が湧いてしまう、ミソフォニア。今回は、当事者でも使いやすい SOS カードについてご紹介します。周囲の音が辛くなった時、口頭で状況を伝えるのは難しいことがありますよね。そんな時にこそ、SOS カードが役立ちます。カードを相手に見せるだけで、自分の状態を伝え、配慮してもらうことができます。状況に応じて内容を変えた複数のパターンを用意することも可能です。これがあれば、ミソフォニアによる困りごとが少しでも軽減できるかもしれません。実際に私も使ったことがありますが、助かった、と感じました。ぜひ自分に合ったカードを作って、活用してみてください。